ka? Aurelia boss, Aurelio? Aurelio? Iwa kedungog bungul urin driver. Mga bata na naspirihan. Okay, manan. Kalipong mo yun. Gambar. 帽子和其他零散物品收好了。 Bye-bye. Dalawang kamera. Oh my God. No phone today. Louie, I did not have phone. Oh, the phone. Now please stay seated until you're asked to step out. Tell your ass to step out. Ikaw na.
오케이. Ah, ya. で、下げた前に立ってください。下から上に引っ張れますか？失礼します。いってらっしゃい。Yung one yung fucking hell. Ayaw ah. Ano to? Ora to 1 minute raman. Huwag yun na po to 1 minute. Bugay pala yun. Hello. 昔々遠い国の輝くお城に若い王子様が住んでいました。産んでほしいと言い一本のバラを差し出しました。でも王子様はそのみすぼらしい姿をバカにして老女を追い返そうとしたのです。老女は見かけに騙されて人の心の美しさを見逃してはいけないと言いましたが、王子様は聞き入れませんでした。すると老女の醜さが急に消え、美しい魔女の姿が現れたのです。王子様は謝ろうとしましたが手遅れでした。魔女は罰として王子様を恐ろしい野獣の姿に変え、お城に強力な魔法をかけました。野獣は自分の恐ろしい姿を恥じてお城の中に閉じこもりました。魔女のくれたバラは本当に美しい花でした。花は咲き続けて、その花びらの最後の一枚が落ちるまでに王子様が愛することを学び、そのお返しに愛されるようになればこの魔法は解かれるのです。でもその期限が過ぎたら王子様は永遠に野獣の姿のままです。年月が流れ、王子様はそこから希望を失いました。一体誰がこんな野獣を愛してくれるのでしょう。どなたかいらっしゃる？こんにちは。あなた誰なの？この城の主人だ。顔を見せて。
아이고. Hi, Belle.優しく親切だけど見かけは意地悪よ。それでも不思議でなぜか憎めない気がする。彼女が僕を見てそしてそっと触れてくれた。怯えても震えてもいない優しい眼差しでとても不思議胸が熱くなるの。何かが彼の中に見える。まさかこんなことになるなんてもう少し何かが芽生えているかな。俺の言った通りになったな。俺たちの言った通りだろう。